皆さんこんにちは、ガジログです。シャオミから待望のスマートバンドが出てきました。シャオミバンド7 Pro というね、プロモデルがついに発表されました。そのローンチイベントの中でですね、ワンモアシングの中にライグン CEO が発表した中にシャオミバンド7 Pro が含まれていました。ほとんどもう最後の最後でしたので、2時間ちょっと経っていたところだったので、もしかしたらね、今回発表されないのかなっていう感じもしたんですけども、いやー良かったですね、発表されました。では一体どんな内容になっているんでしょうか。早速ですね、シャオミ公式サイトを開きまして、このページを開いています。では日本語翻訳にしてお伝えしたいと思います。ちょっと変な翻訳も入ると思いますけども、柔軟に脳内翻訳しながら進めていきたいと思います。では本日も行ってみましょう。ここにね、今出ていますけども、シャオミバンド7 Pro と出ています。この女性がいろんなカラーリングのバンドしていますね。パッと見高級感がありますね。次になりますが、大きな画面ということになります。ついに今までの縦長のね、シャオミ伝統の長細いデザインでしたけども、ファーウェイ対抗というような感じでね、いわゆる長方形の大画面のタイプになってきました。しかも非常にね、高級感のあるテクスチャーになっています。ではディスプレイのね、詳細の方が出ていますので見ていきましょう。タッチルック&フィールド快適さいっぱいとありますね。ほら、新しい手首フルカラー大画面と出ていますけどもね、ちょっと直訳なのでちょっと変な感じになっていますけども、シャオミミーバンドは初めて大型のフルカラーの正方形の画面を採用しました。携帯電話の画面に近い情報表示方法により、テキストとアイコンの表示スペースが増え、クリックとスライドがより自由で快適になりました。多くの場合、シャオミバンド7 Pro ですね、画面のより便利な拡張機能です。気になる画面サイズは長方形の大画面で 1.64 インチとなっています。画面比っていうのは画面占有率だと思いますが 70% になっています。そして解像度は280/456になっています。そして 326ppi ですので、本当にレティナクラスということになります。そして画面は 2.5D 曲面ガラスとありますね。このあたりは他社がですね、結構フラットな感じでやってきていますので、そもそもファーウェイバンド7でさえ結構フラット気味にね、変えてきたところに、あえてシャオミは曲面を持ってきたっていう感じになりますね。このあたりは使い勝手とかね、どういう風になるのかちょっと興味深いなと思います。そしてボディのデザインでちょっと気になるところがあったんですが、ここですね、ここに何かこうボッチがあるんですね。へこみのようなものがありまして、これが何なのかがね、ちょっと説明が出ていないので、また後ほどね、何か出てきたら付け加えていきたいなと思います。そして大画面のインターフェースパターンが開いていますと。この新しい表示スペースでは、各機能インターフェースの外観が新しくなり、情報がより自由に表示されるため、一目で簡単に把握できますと。確かにそうですね、今までの縦長のタイプよりは圧倒的に見やすさは本当にアップしていると思いますね。操作性も相当上がってるんじゃないかなという感じがします。そして刻々と変化するスタイルに適したトレジャーダイヤルとありますね。絶妙でファッショナブルでスポーティーな変更可能なスタイルは、あなたの毎日の気分に適応します。何百ものトレジャーダイヤルはいつでも嬉しい驚きを感じることができますとありますね。多分時間ごとにいろんなデザインに多分変わるんじゃないかなという感じがしますね。これは結構新しい試みですよね。そして画面表示は非常に控えめですが、非常に明るいですと。常時表示機能ですね、 AOD が搭載されるってことになります。手首を上げて画面をオンにする必要がなく、時間などの基本情報が一目で分かり、文字盤に合わせたデザイン言語で控えめにスタイルを表現しますと。確かに控えめじゃないといけませんのでね、 AOD がこのようにデザインされています。結構ね、パッと見かっこいい感じですよね。しかもですね、こちらの消費電力はかなり削減されているということです。ですので今までのシャオミスマートバンド7とかね、最近 AOD が乗ってきたわけですけども、あれを使いますとバッテリーの消費具合がですね、本当に早くなってしまって3日4日ぐらいしか持たないわけですね。でこのタイプがですね、バッテリーが後ほど出てきますけど12日間持ちますよと言ってるんですが、さて AOD をオンにした場合どうなるかということですね。ただ消費電力は少なめになっているということですので、
そうですね、12日間が標準だとしましたら、せめて5日間は持ってほしいなという感じですよね。あわよくば7日間、1週間持ってくれたら本当いいですね。そして次ですね、画面の明るさはインテリジェントに調整され、ディスプレイは繊細で柔らかくなりますとありますが、ちょっと意味が分かりませんね。周囲光のセンサーのおかげでこの画面は周囲光を理解し、目をよく理解します。手動操作は不要で、手首を上げるたびに適切に点灯します。いよいよ自動明るさ調整機能がついてきたということになるわけですね。個人的にはこの機能がついてるっていうことでもう欲しくなってしまいますね。やっぱりね、画面の明るさ調整っていうのは本当大事だなと、いろんなバンドを使ってきて最近よく思うんですね。特にこの夏の日差しの強い時期になると、屋外で画面が本当暗いと全然見えませんので、特にサングラスをしてね運動していますので、やっぱりそのサングラス越しに画面を見るとより見えなくなると。でも画面をマックスにしているとバッテリー消費とのトレードオフになりますので、そのあたりすごい悩ましいところがあったんですが、やっぱり家の中入ったらすぐに画面を暗くしてくれるっていうと、バッテリー消費を本当に賢くねコントロールしてくれますので、この機能がついてるっていうのはすごくいいなと思います。そしてボディのテクスチャーですね、素材感になりますけども、質感あふれる金属光沢とありますね。ロマンチックまたは落ち着いて細部に良い気質があるということですね。金属の明るい質感、クラシックな色、より控えめで繊細なライトゴールドの配色を備えていますと。でもテクスチャーとね、他のところでありましたので、これは多分メッキ加工になるわけですね。ですので実際の何かアルミとかねステンレスとかそういったものを使っているわけではなさそうです。というのもね、このグラム数を見てみると分かりますが、 20.5g になっています。これは本体のみのね重さになると思いますので、やっぱりこれは塗装になるわけですね。そして厚みは 11mm ということで、例えばファーウェイバンド7取り上げますと 9.9mm になったばっかりですので、やや厚みがあるなっていう感じはします。そしてカラーリングの色合いが今出ていますが、一つはねこのようなゴールドとアイボリーでしょうかね。そしてブラックになります。どっちもねすごい光沢があって高級感があるなという感じがします。やはりここの写真を見ますと、この穴がすごい気になりますね。何なんでしょうね。そしてこの写真もすごくいいですよね。このブラックもね光沢感があるっていうのはいいですよね。ゴールドもすごい綺麗だなと思います。これもしかしてこれ LED ランプなんでしょうかね。そしてストラップに関することになります。新しいスキンが発売されたカラフルな抗菌クイックリリース構造のストラップということになるようです。カラーリングはですねこの6色になっています。グリーン、アイボリー、オレンジ、そしてライトピンク、そしてライトブルーで、ブラックでしょうかね。どれもいい色だなと思います。バンドの取り外しに関しましてはここに出ていますが、クイックリリース構造になっています。いつでも取り外して交換してインスピレーションを得るのに便利ですとありますね。これちょっとね嫌な予感もするんですね。クイックリリースっていうのは半年くらい前に出ましたレドミースマートバンドプロっていうのがあるんですけども、リリース方法が後ろにあるボッチを押しながら抜くっていう感じだったんですね。でめちゃめちゃ硬くてですね、なかなか最初取れなかったんですよ。もう爪が折れるんじゃないかなっていうぐらい押し込んで引き抜くって感じだったんですけども、それと同じだったらちょっと嫌だなという感じはします。そして2つのカラーリングのレザーテクスチャーのシリコンコントラストストラップでしょうかねが出ています。一方はグリーン、そしてモネグレーってありますけどもね、シックな色合いになっています。革の素材っぽくっていうことですので、あくまでもシリコンバンドの中で革っぽくなってるってことですね。こちらのグリーンに関しましては、その発表会の時にライグン CEO がずっと腕に最初からしていたので、多分これなんだなとずっと思っていたんですね。案の定最後に腕を見せて発表したという形になりました。次はですね、なんと GPS が入りました。これも嬉しいですね。スマートバンド系に GPS が乗るっていうのは本当に一つ大きな進歩だなと思います。内蔵の独立した GPS モジュールは携帯電話と組み合わせて使用でき、軽く独立して使用することもできます。これベイドですね。ベイド、GPS、グロナス、ガリレオ、QZSS、 日本の導きですね。5つの衛星システムをサポートということで、すごいですね。全てのステップを正確に記録します。ついに GPS が載っていますね。そして GPS5 種ついているということは、もうほぼほぼ日本でも十分使う
こともできますのでね、これも嬉しい対応になりますね。そしてワークアウトに関しましては117のモードが搭載されているっていうことになります。このあたりはですね、今までのスマートバンド系では100種類以上というのは増えてきていますので、妥当な線かなという気がします。そしてヘルスケア系になりますね。ここに写真が出ていますが、ストレス計測もできますし、女性の健康管理もできるようになっています。そして終日の心拍数モニタリングとありますね。心拍数の計測は24時間モニタリングに対応しています。こちらもそうですね、24時間対応の血中酸素飽和度のモニタリングも対応しています。そして詳しくは出ていませんけども、睡眠モニタリングも寝ている時にねずっと計測してくれるっていうのもついていますね。そして呼吸のトレーニングっていうのもね、マインドフルネスのような機能もついています。そして充電に関する情報になりますね。大幅に改善された充電速度とあります。8時間の睡眠追跡には5分の充電で十分ですよとありますね。これすごいですね。急速充電できています。そして標準モードでは12日間持ちますと出ていますね。ヘビーモードでは6日間、これはおそらく GPS とか毎日結構使ったりしてタフな使い方をした場合半分になりますよということになります。これはやっぱり使ってみないと何とも言えませんね。そしておそらくこちらは日本では無理だと思いますが、手首の音声アシスタント、シャオアイですね、シャオミ独自のアシスタント機能、これは多分日本に入ってくるとしてもきっと使うことはできないと思います。防水機能に関しましては GoATM 耐水性非常に良いですよとありますけどもね、 50m 防水対応しているわけですね。ただし後ほどねちょっと触れますけども、ある場所には使うことはできませんと出ています。ホットシャワー、サウナ、ダイビングには適してません。当然ながらパッキンがですね、やっぱり熱いと緩んでしまって浸水する可能性があるということだと思いますので、やっぱりメーカーとしてはね難しさを感じてるんじゃないかなという気はします。その他の機能になりますけども、音楽再生コントロール、これはね毎回毎回対応してきてくれて嬉しいですね。そしてリモコンカメラ、スポーツの記録、活力指標、ランニングクラス、そしてスポーツ、電話を探す、これスマートフォンをね鳴らす機能ですね。そしてストップウォッチ、カードホルダー、ブレスレット、目覚まし時計、これアラームだと思います。加えてですね、秒読みってありますね。これは多分タイマーのことだと思いますね。そして天気予報、懐中電灯、ポモドーロタイマーですね。そして日程、スケジュール帳なんでしょうかね。いいですね。そしてその他の機能ですけども、スケジュールを見ることもできます。クイックコール返信というのもできるようですね。そしてここですね、日本ではやっぱりこれ難しいですね。オフライン支払いということで WeChat Pay と Alipay ですね、この両方も中国版であれば使うことができますよと言っていますが、使えなくなっていると思います。そして NFC にも対応していますね。地下鉄とかアクセスカードをサポートということで、いろいろキャッシュレスも対応してるんじゃないかなと思いますが、やはりこれもね中国版のみになるんじゃないかなという気がします。よくあるのはファーウェイウォッチ、ファーウェイバンド系では Android は優遇しているんですが、 iPhone では使えないといった機能も結構多いんですね。その点ですね、 Xiaomi の方は Android も iOS も分け隔てなくね、いろんな機能を使えるようにしてくれています。ざっと見ていくとこんな感じになっていますね。唯一使えないのは電話のロック解除と出ていますね。 MIUI システムでのみサポートされていますと。この部分は Android のみの機能になります。その他の部分では違いがありませんね。これはすごいとこですよね。いつも毎回毎回分け隔てないなと思います。ただしちょっと米印ありますけど、音楽再生コントロールは一部の主流プレイヤーのみサポートとありますので、具体的には言っていないので何とも言えませんけども、 Spotify とかねいけるのかなという気はしますし、 YouTube Music とかねありますけど、その辺はいけるのかなという気はしますが、ちょっとマイナーなのは分かりませんよということなのかもしれませんね。そして最後になりますけども、細かなね触れてなかったスペックの方を見ていきたいと思いますけども、バッテリー容量ですね、235mAh になっています。そして充電時間は約1時間ということになっていますね。これ結構早いですよね。そして振動モーターはローターモーターということで、多分回転するタイプになっているので、ハプティック系ではないということになりますね。これハプティック系になってくれたらめちゃめちゃ嬉しいなと思うんですが、そしてシステム言語、ここですね重要なんですが、まず中国語、簡体字と繁体字、そして英語のみ
となります。つまり日本語は対応していません。でももしかしたらですけどもね、グローバル版がお耳にする頃には日本語も入ってるんじゃないかなと思います。でもね、まずはガジェット好きの方とかね、こういうの明るい方は英語でなんとかわかるんじゃないかなと思いますので、頑張ってね使うことができると思います。そして充電に関しましては、磁気充電ケーブルでおなじみのものになりますね。磁石で吸着するものになります。そして内容物ですね、本体とそして充電ケーブルとマニュアルということになります。そして気になる価格なんですけども、今ここに出ていますが、379元でまず販売開始ということになっています。日本円で約7600円ということになります。1元あたり20円で換算していますけど、なかなか安いなという感じですよね。このまんま日本に入ってくると、日本価格になると1万円オーバーするかなという、そういったスペックになっていますけど、この価格で中国で買うことができるのならば非常に安いなと思います。はい、ということで今回 Xiaomi Band 7 Pro 新作のスマートバンドをご紹介いたしました。いよいよ出てきましたね。 Xiaomi もこのスクエア型のデザインを採用してきて、そしてフル機能ですね、 GPS、NFC、そして AOD も搭載しています。ファーウェイウォッチフィット2とかね、そのあたりちょっと対抗馬として考えているのかなというデザインもしますね。いやー、これどんどん出てくると本当に楽しみになりますね。今後の Xiaomi の展開に期待をしてみたいと思いますし、そして早くね日本でも入手できるようになってくれたらいいなと思います。私個人的にはやっぱり自動明るさ調整機能がついていたのがめちゃめちゃ嬉しいですね。そしてやっぱり GPS ついてるっていうのは非常にありがたいですね。ウォーキングをメインで運動していますけども、本当にこれついてるだけでね、なんとなくこうモチベーションも上がりますしね、頑張ろうという気も起きますので、これは嬉しいなと思います。とはいえ、いろんな高機能になっているということは、やっぱりバッテリー消費とのトレードオフになりますので、このあたりはどうなんでしょうね。6日持てばいい方かなという感じなんですね。もしかしたら AOD まで含めてしまうと、5日間ぐらいか4日ぐらいかなという気はします。では本日は以上となります。この動画が良かったよという方は高評価、そしてまだの方はぜひチャンネル登録をお願いいたします。でまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。